やでも天気がいい可能性もある。うわーすげえなこれ。これす、ヒノキ？うわーすごい。はいどうもフロントです。はい、私はこれからですね、寺泊にありますちょっと有名な市場、そちらの方に行ってみたいと思ってます。まあ、新潟グルメといえばね、コシヒカリは有名なんですけども、海の幸というところでですね、日本海に面してる新潟県ですから、非常にやっぱお魚、魚介類がですね、豊富なところというイメージがあります。そして、これはもうね、道路マニアしか関係ないのかもしれないんですけど、新潟のすごいところは、この国道。うわぁ、ちょっと混んでんな。この国道というかバイパスものすごいんですよ。もう高速道路並みなんですよね。これ一般道路ですよ。無料道路ほんとね、すごい高規格道路が市内に走っていて、でしかも主要国道がいっぱい集まって、何号かの重複線になってるんですけども、まあそれだけ交通量も多いですね、やっぱね。まあだからといって名古屋みたいに完全に渋滞しちゃうかっていうとそうでもないんですけど、いやでも天気がいい、もう今日は本当走りごたえたっぷりのね、天気でいてもらえると助かるんですけども、フラグ？もうね、今、まだ10分も走ってないんですけど、これでもう 6.5 キロ走っちゃいました。すごいよね。バイパスなんですけど、まあもう高速道路に近い、巡航速度で走ってるんでね、便利は便利よ、便利なんだけど、なんか分かりづらいね分かりづらい。なんか地元の人ならもう慣れてるから、どの車線どう行けばいいかって分かるんだろうけど、やっぱり初めてだとこれナビないと無理で、いやだけどこれちょっと本当心配になっちゃうよね。これ本当に高速乗ってんの？乗って高速じゃない、一般道走ってんの？っていう、間違えて高速乗ってねみたいな。だって緑看板だよ青看板じゃなくて緑だから、とか思うんですけど、一応ね、国道116号、いやーすげえこの田んぼの規模すごいよね。まあ端っこの方へ行けばそれなりに建物があるのは見えるんだけど、要は田んぼの端から端までってすごい距離があるみたいで、うわーギャップがすごい。なんか何でもこれ1月1日の能登地震の影響で、道が結構段差ができちゃったみたいですね。いやあの地震はね、新潟も結構被害があったみたいで、液状化が結構いろんなところで起きたみたいでしたね。バイパス区間はここまでですな。自動車専用道終わり。ここから気をつけないとね、スピード出しちゃって捕まっちゃったりする可能性もある。うわーすげえなこれ。なんかもう周り畑しかない。これ北海道じゃねえのもういいでしょこれ北海道でわーいみたいな。うわーすごいな。一応電化されてる電車
単線だけど何線だったんだろう。いやーすごいな、右も左も田んぼで、まあ見通しが良い。今自分がどの辺を走ってるのか全く分かんないんだけど、そうだね、一応南に向かってはいるんだ。岩室温泉、すごいな、山に向かっていく。え、トンネル？岩室温泉は左。なかなかすごいとこだね、この温泉地。トンネルじゃなくて一応こういうなんか谷があるからそこに道ができてんだ。え、これす、え、ヒノキ？杉だけじゃないよね、なんか匂いが。うわーすごい、大森林力。まあ、ここの本当に匂いがすごい。結構な勾配きついっすよこれね。やっぱ自転車の方も降りられてますけど、これ登るのも大変ね、下るのも怖えだろ自転車じゃ。何これ、ジェットコースターかよ。あー終日二輪通行禁止になってる。あれ、もしかして弥彦山二輪走れなかったりする？もう山をね、一気に下ってる感じです。これ反対から登ったらえらい落差っていうかきついだろうな。国道402号、越後七瀬シーサイドラインという名前らしいです。シーサイドだから今山の中いたけど今度海に、あ反対だ。あでも海辺だね。あー海だ海だ。あー今度は潮の香りがすごい。さっきは森の香りで今度は塩か。なんか人がいっぱいいるな。あーパーキング、うわーすごい。日本海を一望、確かに。昔は有料道路だったんだね。それでこのようなパーキングがあると。
ーすごい。すごいな、海が青いよ。おお。一応パーキングがあって、そこを見られるようにはなってる。あーすごい、磯釣りだ、磯。本格的な磯だね。いやもう車いっぱいじゃん。混んでるなーってほどでもないか。牡蠣ホタテ貝はこちらから食べられます。これは殻むき。うわーすげえ香ばしい。あーお腹が空いてきた。カニ飯カニラーメンって、なんかここもすごいらしい。バイン味。お待たせしました。ありがとうございます。すいません、お待たせしました。レベル5。はい、いかがですか。ホタテバターを一つ。これ一面いくらよ。ノンアルで決めます。いただきます。ホタテのバター。うん、うま、うま、うん、うん、食べ応えも、うん、そしてすんごい、あーバターで甘くなってる。マグロのリブステーキ。リブほら骨、骨つってない、骨が。うんうん、これもうまい。うん、すんげえ甘みある。脂もすごい。あ、骨のそばだからやっぱりうまいな。